まさに今日はねちょっと分かりやすくお伝えしたいなと思って、おしゃれと身だしなみの違いをね、講師が実演をいたします。お呼びしまして、おしゃれなシャレ子ちゃんと身だしなみ子ちゃんを呼んで、ちょっと井原さん呼んでもらっていいですか。失礼します。笑っていいからね、笑うとこで笑ってあげてください。一生懸命女優になっているので、女優が演じやすいようにぜひさあどっちがなみ子ちゃんかシャレ子ちゃんか分かりますね。奥笹本が今シャレ子ちゃんをやっております。で手前の我孫子がなみ子ちゃんを、身だしなみ子ちゃんを演じております。はい、ちょっとねシチュエーションを作ってみました。はい、こんな感じ。2人は同期です。始まりは一緒だった、2人とも始まりは一緒でした。今年で3年目の歯科アシスタントです。親友だったんです、2人は。でもなんかこの頃ちょっとしたズレが出てきて、価値観がずれてきたのかな。2人は今対局にあります。なみ子は接遇美人です。患者様からも慕われて、ファンも多くて、後輩のスタッフにも慕われています。先生からの信頼も厚くって、とても仕事にやりがいを持っています。シャレ子は外見磨きとっても夢中です。でもちょっと仕事と恋は中途半端かな。で悩んでるの、本当は表現しないけど、恥ずかしくて表現しないけどちょっと悩んでた。どこで2人の差ができたんだろうか。ちょっと会話をしてもらいましょう。会話してください。ちょっと皆さん感じてみてください。シャレ子のねもう心の中のなかなか表現できない悩みとか、なんでちょっとずれていったのかなっていうのも非常に言葉の中にもいろんなヒントがありますので、はい、ぜひご覧になってください。なみ子見てこれ買っちゃったの。いいでしょう、エルメスの時計。これさ、これ欲しくて一生懸命仕事してたから、もうすっごい嬉しくてでしょ。見てよ、いいでしょ。もう次はさ、憧れのキャリーバッグかな。素敵だね、よかったね。でしょ。素敵な時計だね。でもさ、診療室では外しておいた方がいいんじゃない？なんで？もうブランド品って人に見せるためにあるんだよ。こうやってさ、つけとくと自分の気持ちもウキウキするし、耳つけとかなかったら意味ないじゃん。もうなんかあんた最近地味になっちゃったよね。あ、メイクの仕方とか教えてあげよっか。ありがとう。でもね、自分では地味なつもりじゃないんだ。患者様に対するマナーのつもりなんだ。私もおしゃれ好きだよ。でもおしゃれは個人的にプライベートで楽しもうと思ってるの。歯科医院で働くにはね、個人的な感情とか、個人的な気持ちは抑えておいた方がいいと思うの。シャレ子はマナーや身だしなみについてどう思う？じゃあちょっと座ってよ。あんまり考えたことないな。あんたさ、ほんと変わっちゃったよね。なんかさ、いつからそんな大人になっちゃったの？